セルジオ・コラッチィーには、イタリア王国ローマ出身の詩人。病気で弱った体に絶望し、1907年に肺結核によって21歳で溶接するまでの人生を悲哀で満ちた詩で綴り、自らを泣きじゃくる少年詩人やすべての人間に見捨てられた子供と自称した。1904年から1907年までという短い期間に、 同国の詩人グイドモッツァーノやコラードゴボーニと共に、クレプスコラーリと呼ばれる集まりの代表格に数えられ、1909年の死後に友人たちによって、苦杯、無駄な小冊子、三分詩編などの詩が収められた代表作、叙情詩集が刊行された。イタリア文学者の川島秀明は、コラッツィーニの詩を、黄昏派の中でも特に、イタリア現代詩の出発点と表している。 1886年2月6日、イタリア王国のローマに裕福な家庭の子として生まれるが、父の経済的な失敗によってシワ叩く間に貧乏人となり、高校に進学することができず通っていた、ローマの中学校を途中で退学してしまうという、不遇な前半生を送った。その後は没落した家を救うために、ローマの保険会社に勤務した。幼い頃より、 フランスの詩人ポール・ベルレーヌやジュール・ラ・フォルグ、ベルギーの作家モーリス・メーテル・リンク、ジョルジュ・ローデン・バックラの詩に親しみ、特にフランシス・ジャムに関しては自ら、フランス語からイタリア語に詩を翻訳するほど傾倒していた。1904年、コラッチィーニが16歳の時に詩作を試みるようになり、最初の詩、ドルカツェを書いたものの、1905年に入ると結核にさいなまれ、 ノチェーラ・ウンブラの療養所での入院を余儀なくされた。なお、コラッチィーニが発表した詩は、パスキーノでローマ詩に掲載されていた。1907年6月21日、ローマで肺結核のため万21歳で亡くなった。その後、1909年にコラッチィーニの友人たちによって、苦肺、無駄な小冊子、三分詩編などの詩が収められた、ジョジョが刊行され、 以後コラッチーニの代表作としてこれが知られるようになった。放題があるものは放題に従ったが、放題がないものはイタリア語で記した。ありがとうございます。